昨年41歳で初めて出産しました。この子です。可愛いでしょう。そして湯崎知事は、はい、第3子が誕生しました。育休も取りました。はい、ということで今回は広島県の子育て支援について湯崎知事に聞いちゃいます。始まるよ。みんなで作る県広島。広島県。県では社会の宝である子どもたちを県民みんなで育てようという思いで、企業や団体などと一緒になって子育てを応援する取り組みを進めています。はい、そこで今回はこんな子育て支援を紹介します。まずは親子でお出かけ大作戦。私は今広島市内のスーパーマーケットに来ているんですが、これを見てください。子ども用の便座もついています。男性用トイレにもこのようにおむつ替えシートがついています。嬉しいですね。県では子どもと気軽に外出できるまちづくりを目指し、店舗などへの子ども対応型トイレや授乳・おむつ替えスペースの設置を行う事業者を支援しています。現在子育てバリアフリーはどのくらい進んでますか？県内で約3000カ所をバリアフリーを推進中です。また子育て家庭に嬉しいサービスを提供していただける子育て応援育ちゃんサービスの協賛店では3900店舗まで広がりました。おお、さらにこんなサポートも。こちらはショッピングセンターの中にある広島県子育てサポートステーションアイアイキッズ。買い物途中に親子で休んだり子供を預かったりしてもらえます。よく利用されるんですか？そうですね、実家が宇品なので、ちょくちょく利用させてもらってます。ここに来てなんかちょっとお友達ができたりみたいな。 ありますね、みんな同い年の子は結構多いんで、話も合うし、楽しいです。はい、いいです。こういう場所はもっとたくさん増えるといいなと思います。はい、あ、思います、こういう場所があると家から出てみようかなっていう気にもなりますし、はい、とってもいいと思います。はい、アイアイキッズで子育ての悩みも相談していいんですか？もちろん OK ですよ。はい、他にも地域子育て支援センターや保育所でも子育て相談ができるようになってます。子育ての悩みは一人で抱え込まないで気軽に相談してください、ね、それは嬉しいですね。そしてこんな支援も。生き生きパパの育休奨励金。今年度から男性従業員が1週間以上の育児休業を取得した中小企業に広島県が10万円から30万円までの奨励金を支給しています。知事が育休を取られて申請する企業が急増したと聞いたんですけど。はい、はい、12件から26件に増えました。すごい、男性の意識改革にもつながればと願ってます。はい、これからは男性も子育てができる働き方、子育て中の女性が働きやすい職場環境が求められています。ワークライフバランス、仕事と生活の調和と言いますけれども、これが取れた環境をもっと整備していきたいと思います。はい、子育てが楽しい広島県をみんなで作りましょう。子育て支援は他にもたくさんありますので、広島県子育てで検索してくださいね。ポチッ。広島県からのお知らせです。県立美術館で特別展日本画の前衛展を開催中です。終戦を挟む激動の時代の日本画について紹介する展覧会です。ぜひご来場ください。グリーンジャンボ宝くじを発売中です。県内で販売された宝くじの収益金は県内の学校建設、公園の整備などに使われます。この機会にぜひお買い求めください。頑張れ広島県。